埼玉県川口市。金属加工など製造業が盛んなこの町に、世界でただ一つの工場がある。大野フレーム工業所。一見するとありふれた小さな町工場、中では4人の職人が働いていた。実はここ、オートレースの競争車を作る工場。全国におよそ400人いるオートレーサーが乗る全ての競争車を一手に引き受けている。競争車を50年以上作り続けてきたベテラン職人。命かかってますからね、選手の。だからミスのないように。その職人に支えられ、1500勝以上の勝ち星を挙げたレジェンドレーサーがいる。もうなんだ、長いからね。どのぐらいですか？だから50年だ。2023年、大記録を打ち立てた。先頭は篠崎実、御年73歳10ヶ月、公営競技史上最高年齢での優勝記録。速い競争車を作ってくれ、レーサーの要望に応え続けてきた。今度のフレームは最高だよなんて言われてみてくださいよ。こうなれちゃって公営競技の裏側に迫るドキュメンタリーシリーズ、ファンファーレの空に。長井のうちに並びかけて3番手浮上なるかどうか。さあ残り3周回、長井が蓋をする。まさにここは根性の走り。先頭は青山、青山が公営競技最速オートレース、時速150キロで駆け抜ける。その熱い駆け引きから走る格闘技と呼ばれる。速度に乗ってアウトサイドから抜き去るまくり。外から圭一郎が前に出ました。長井は交代3番手。さあ行くか。先行者が外へ膨らんだ隙を突き、インサイドから抜く差し。入った入った、タイガーが捉えた、タイガーが捉えた。外から揺さぶる揺さぶる鈴木圭一郎。アウトからインへと瞬時に向きを変えて抜く切り返し。圭一郎が並ぶ。力強さと躍動感がこの2人の真っ向勝負にあります。そんな白熱した走りを支えているのが大野フレーム工業所。おはようございます。おはようございます。おはようございます。今日から新車組み立てということで専務お願いします。別に言うことないみんな分かってるから、ね、差し図することもないし、まあ、はい。製造現場を取り仕切るのは大野照夫さん。できるだけ1台か2台だな。この日の作業は新車の組み立て。来年春、オートレース選手養成所に新人が入所する。そんな彼らのため用意される車両だ。納期は一月後、18台を仕上げる。あ、新品ですよ。新車に使われる部品は主要なものだけでもおよそ40点。フレームの製造から車体の組み立てまで、職人の手による一貫作業だ。競争車は統一の規格で製造されている。つまりどの選手も全くの同じだ。養成所に入った新人にはそれぞれに1台ずつあてがわれる。夢への一歩を踏み出す大切な相棒が組み立てられていく。初めて手にして、ね、乗る人が触れて、あ、こういうもんかっていう感じるっていうかな。大野さんはこの道50年、最も長く競争車に関わり続けてきた。ここが一番大事だからな。
こう微妙にこの動かないと硬いとクッションしなくなっちゃうから、それこそ走ってて止まっちゃうっていうか滑ったりなんかしちゃうんで、まあ何て言うんだろうな、命かかってますからね選手の。だからミスのないように普段通りに作る、今まで通りに作るっていうだけですよね。およそ90分をかけて1台が完成した。エンジンに初めて火を入れるのはこれにまたがる新人だ。工場から車でおよそ10分、川口オートレース場では1台の競争車が練習走行していた。彼こそ大野フレームを古くから知る男。愛車の名前はゴッドブレス。ゴッドブレスっていう名前が気に入って、もうずっとこれ乗ってる。部品を変えながらね、神のご加護、自分の力じゃ足んないから神様の力を借りてるっていう意味でさ、やばいもんだからな自分は。篠崎実74歳、地元川口所属のオートレーサーだ。先頭は篠崎実、御年73歳10ヶ月、オートレース界の最年長のみならず人呼んで弾丸ミッキー。公営競技史上最高年齢での優勝記録、篠崎実です。公営競技の全てにおいて最年長優勝記録を塗り替えたレジェンド。篠崎選手に競争車について聞いてみた。このハンドルがまた、ね、面白いもんでね、これがねこうだけど、競争車のハンドルは左と右が段違いになっている。このコースが左にこうバンクするから出てくるとだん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 、ね、平らになってきちゃうから。こちらはアクセルグリップ。本来はここにブレーキレバーがあるはずだが、実は競争車にはブレーキが装備されていない。もうなったら危ないですよ。でみんながブレーキ効かないくらいみんながこうやって流れてるけど、前でブレーキかけられたらさぶつかっちゃうから。また左足を投げ出すように走路を周回するため、シフトペダルが一般車とは逆の右だ。競争車はオーバルコースでの走りに特化した作りになっている。好きなパーツというか好きなとこってどっかございますか？そんなこと言われたの初めてだ。どこがかっこいい？みんなかっこいいからね。もう本当に最もうこれ以上のものないっていうところになってるよね。うん、このフレームは。競争車の中でフレームの重要性ってどういうこと？うん、だから自分の言うことを聞いてくれるフレームが一番いいよね。うん、もうフレームは大野さん出した。もう大野さんって長いからね。どのぐらい付き合う？だから50年だよ。50年。大野フレームへの信頼は厚い。とにかくこれが全てですからね。自分たちの生活のお願いしますの一言しかないよ。余計なこと言わないよ。もうそれしかないもん。レース開催中の工場、競争車作りは選手の命に関わる仕事。作業をしていても手が止まる。なんだろう、作業もしたかと思ってレースを終えるとまた作業に戻る。工場の日常だ。
この日、テルオさんはフレーム作りを見せてくれた。複数のパーツを溶接する。果たして完成したように見えるが、目で見てすごくわかるわけよ、ほら沿ってんのが数ミリの狂いも逃さない職人の目。こうなっちゃうね。溶接した部分は収縮し歪みが生じる。より分かるように完成検査用の型にはめてみてくれた。シャフトが通ると正しい精度が出ている証拠だが、手を取ってやると思う。これだからこれでかなりこんなに こんなに引っ張られてるんですよ。これガクンってなりますから。ここからが照夫さんの本領発揮。芯出しと呼ぶ作業でわずかな狂いを修正する。スケールを当てて歪みを確認する。もう一度再び型にはめてみた。はい、このようになります。精度が求められるフレーム作り、職人たちはその工程ごとに歪みを正し芯を出していく。大野フレーム工業所が競争車の製造に関わるようになったのはおよそ70年前まで遡る。照夫さんの父、大野彦三郎さんは大戸の神様と呼ばれた人物。戦後間もない頃、友人と共にオートバイの製造に乗り出した。彦三郎さんが特に熱心に取り組んだのがオートレースの競争車だ。当時レースを席巻していたイギリス製のバイクを入手、それを参考に工夫を重ねて国産初の競争車を製造した。その後、彦三郎さんは独立し、競争車の車体を専門に扱う工場を立ち上げた。当時フレームを製造する工場は3社。今とは違い、選手たちは愛車に手を加え、カスタマイズすることが許されていた。体格や走り方に合った、より操縦しやすいフレームを、照夫さんたち職人に求めたのだ。フレームの全長、ホイールベースを5ミリ短くしろ、1センチ短くしろ。サドルの位置を前に、フレームを縮めて、短くしたり、長くしたり、で、角度を寝かしたり、立てたり。大野フレームを使い、数々の勝利を挙げた名選手がいる。増崎忠選手。競争車作りに情熱を燃やしたレジェンドだ。時に工場に寝泊まりし、職人たちに厳しい注文をつけた。俺も意地があるから、あ、ちょっとなんだよこんなって言われるとやりたくなるんですよね。何ちょどうだっつって、いや今度のフレームは最高だよなんて言われてみてくださいよ。こうなっちゃって天にもどうと思う。時は移り、選手のテクニックが重視される時代。
フレームの規格は統一され、狂いなく同じものを作る精度が求められるようになった。製造するのは大野フレーム工業所、ただ一社になった。オートレースを陰で支える小さな町工場、次の世代へその技術を伝える。高橋美穂さん23歳、入社2年目、オートバイ好きが高じてこの世界に入った。こういうふうにだからできた中です。うん、ここと、うん、いやここはできないから、できる範囲でいいから、こことここ。まだ溶接もおぼつかないが、照夫さんにとって期待の星。ちょんじゃダメ、離れない程度。すごい誇れる仕事っていうか、主役じゃないけどその主役を引き立たせるっていうか、なんかそういうので選手がなんかこう頑張って走ってくれてる姿を見れればいいなって。3番手から木村が狙って最終コーナーに向かっています。さあ捨て身のまくり。さあ高橋一周内を狙ったが入りきれない。残り1周ブルーブラック、内側から絶対王者、最後の最後存在感抜群だ。これがナンバーワンの力なのか。相馬周平がゴール。走路の興奮と熱狂、青山周平仁王立ち。それを陰で支える職人たち、その技とプライドは小さな町工場で静かに燃え続ける。大野フレーム工業所のある埼玉県川口市には川口オートレース場があります。森且行選手などスター選手を擁し、来場者数は日本一。毎年年末にはオートレース最大の祭典 SG スーパースターフェスタが開催されます。その集大成として大晦日のスーパースター王座決定戦ではナンバーワンオートレーサーが決定。会場は興奮の渦に包まれます。